論だ。調整橋のライトアップを行う市民団体調整橋を愛する会が明日への希望をテーマに虹色の光で橋を彩ります。ナイアガラ死ねって。88年の感謝と平和への祈りを込めてレインボーカラーに輝く調整橋をご覧ください。寂しいな。でもなんかみんな歩いてるね。橋を。いや、それは途中とかって言ってたけど。それは今日は帰省して大型23番創業1548年醸造の町摂田屋で長岡の自然の恩恵を受けながら醸し続けて470年酒造り一筋の吉野川株式会社が日頃のご愛顧に感謝を込めてお送りする日本一の小三尺玉5号、7号、10号そして小三尺玉の30号と連続でお届けします。それぞれの大きさや音の違いをお楽しみください。昔オジアでこれが最高だったんだよね。三尺玉ね。文字やって4尺じゃない。今昔から4尺玉だったね。違う。三尺じゃねかったっけ。私の記憶だと文字やって4尺玉って言って思ってたけど。一番初期に上げたのさ、一番世界ででっけえやつ。調整橋が今ライトアップされてますね。さあこちら調整橋の上流側で打ち上がります。これが5号です。この会場からは少し距離があるところで調整橋の上流側で打ち上がってるんですね。5号の後がこれが7号です。そしてこれが10号玉となります。錦崎のね、綺麗な色の変化がボタンです。そしていよいよ来た。乗り小花がすでにでかい。さあ来い。ああ、私は綺麗だね。いやサムさんこれ成功ですね。そうですね、いいですね。ちょうど月が似合ってまたこの半月ね、半月の小三尺玉。俺らが映ってダメなの。写真コンテンツ必ず出てきますね。そうですね、お天気が綺麗だと思いますよ。はい。